いただきます。うん。美味しいな。うん。うん。はい、大輝です。今回は鶏の唐揚げを作りました。はじめに70度ぐらいのお湯で約1分ぐらい霜降りをしてあげてください。この霜降りで余分な油、汚れ、アク、そしてお水をね、鶏肉に吸わしてあげて、鶏肉自体をね、柔らかくする効果があります。それから調味料をね、つけてあげて、調味料をまぶしてからまた10分置きましたね。で、10分後、それから片栗粉ですね。片栗粉をまぶして衣にします。で、衣のついた鶏肉をだいたいね、160度近辺、ちょっと低温ですね。低温の油から揚げ始めてください。揚げ始めてだんだん温度が上がってきますよね。だいたい180度近辺になって、上から見ると油から輪郭がしっかり見えるようになって、お箸でね、触った時も結構衣がカリッとすればいいですね。ほんと、お肉自体にお箸を刺して抜いて、肉汁がもう透明だったらいいですね。少し手間なんですけど、一度揚げで済みますから、衣はね、カリッと、中の肉はジューシーっていう、そのね、食感が味わえる唐揚げになりますね。はい、今回は鶏の唐揚げを作りました。それでは、大輝でした。バイバイ。